俺の名はエレン・エイガー。始祖の巨人の力を介し、全ての夢のためや話しかけて、パラディドなる全ての壁の壊しては解かれ、その中に埋められていた全ての巨人は歩み始めた。俺の目的は、俺が生まれ育ったパラディドの人々を守ることにある。しかし世界は、パラディドの人々が死滅することを望み、 長い時間をかけ、福やかつは、この島のみならず、すべてのユミルの神々が殺され尽くすまで止まらないだろう。俺は、その治めを止まん。壁の巨人は、この島の外にある、すべての事象を踏みならず、そこにある命を、この世から、駆逐するまで。 巨人の力を介し、すべてのユミルの民へ話しかけて、パラディドにあるすべての壁の壊しが解かれ、その中に埋められていたすべての巨人は歩み始めた。俺の目的は、俺が生まれ育ったパラディドの人々を守ることにある。しかし世界は、パラディドの人々が死滅することを望み、長い時間をかけ、 福やかつは、この島の皆、すべてのユミルの民々が殺され尽くすまで止まらないだろう。俺は、その治めを止まん。壁の巨人は、この島の外にある、すべての事象を踏みならず、そこにある命を、この世から、駆逐するまで。 俺の名はエレン・エイガー。始祖の巨人の力を介し、すべてのユミルの民へ話しかけている。パラディドにある、すべての壁の壊しが解かれ、その中に埋められていた、すべての巨人は、歩み始めた。俺の目的は、俺が生まれ育ったパラディドの人々を守ることにある。しかし世界は、パラディドの人々が死滅することを望み、 長い時間をかけ、福やかつは、この島のみならず、すべての